はい、今日は9月の24日夜9時19分現在の腐敗した政治行政社会教育の現況に徹底した調査を行い、各所に強制を求めるとともに、国民市民の皆さんにはその事実と真相の違いを広報する活動に邁進いたしております。おなじみの赤い車ミヤルマン東大阪、狼少年ならぬ狼親父の声、今晩も届けてまいりましょう。皆さんこんばんは。さあ今日も大阪市とこの大東市ですねを候補凱旋してまいりました。特に大東市は私が昨日ですか一昨日テープを流しましたね。このテープに吹き込んだ、要するになぜ大東市は家庭内ゴミや事業系ゴミ収集のパッカー車の入札を60数年間一度もやったことがないのか、これを入札を阻止するためにこのコース表、パッカー車1台1台のコース表を作っていないのではないか、この裏には業者と市長、議員、そして職員との中に大きな疑惑が潜んでいるのではないか、このような広報をテープに吹き込んで流して回るところ、たくさんの人が手を振ってくれますね。ゆっくりと市民に分かるように説明して回れば、この数年間で以前に私がこの活動を一度やったために、それからこっちやっぱりゴミ屋さんに払っている金額がとんでもない、市民の税金が湯水のごとく投入されている、そして産業者に与えられているということを、どうも大東市民の多くの人たちが気がついているようなんですね。ですから私のこのスピーカーの声、本当に出て、そして企業の方たち、今日夕方、ね、4時半5時からずっと大東市、最終的には、ね、役所に行って、役所の正面玄関のところで U ターンして、そして駅前ですね、大東市の一番多いロータリーがあって、そしてこの京阪から降りてこられる、ね、大東市民の人たちが、ね、聞いていただいている。それにしても、ね、私が1ヶ月前に市長や議長、さらには議員に、ね、要望書、必ず、ね、コース表を作って来年、ね、4月1日からは入札を行った業者がちゃんとパッカー車を、ね、用意できるまで、ね、今年の11月か12月には入札を行うように、これは簡単にできるわけなんですね。どのようなものを用意すれば、役所が用意したら積算できるのか、ね、何回も言っておりますように、世帯数と人口、そして企業数ですね、この環境課の、ね、職員が、事業数が何社あって、ね、一体どのくらいのゴミの点数が出るんですかといったところが、なんと、企業にはゴミ袋を購入していただいておりますというんですね。つまり、事業系のゴミは、事業系をのこのゴミ袋をね、一袋どうも1300円ぐらいですかね、この公文書ここに持ってカバンの中ですがね、1300数十円で一袋売っているね。このようにこの現在の枚数、要するに支援のするところでこの事業系は販売されているらしいんですが、ここに行って
明日そのねところへ行って、一体大東市の事業系に年間何袋ぐらいね、その事業系のゴミの袋が販売されているのかね、そしてこれもね、なんとどの地区に何枚というのをね、住所は書いてあるんですがね、そこに何枚売れるというのを大東市の環境課はね、ちゃんと統計出していないというんですね。そんなはずはないでしょう。ね、ゴミ袋の枚数、例えば45リットル入りのね、ゴミ袋、ね、一業者で一体何袋、ね、少ないところはね、2袋、2袋かもわかりませんが、多いところはね、事業系でもたくさん10袋、さらにはコンテナに入れて、それを収集しているところがあるかもわかりませんね。そういうのが、この大東市はね、はっきりと明示できていない。これは私に言わしたら、環境課の職務怠慢なんですね。職務怠慢というよりも、これをどんぶり勘定で、ゴミの数量もどんぶり勘定、さらにね、積算もどんぶり勘定で、業者の言いなりに、今までね、34台のバッカー車に、1ヶ月1億円も払っていた。このようなことはね、長年、これをね、入札をね、行わずに、随計となっているがために、工数表を作っていないというんですね。この工数表がなければ、ね、県外、例えば隣町、大東市の他のね、ゴミ屋さんでもそうですね、入札に入ろうと思っても、その工数表、これをね、明日、よその工数表はちゃんと明確に、ね、3回焼却場へ行く分と4回行く地区があるわけなんですね。そのちゃんとした工数表がありますので、明日これをちゃんとね、市長と、そして議長と、17名の議員に、これが工数表ですよ。このようなものは、1週間も、ね、今まで毎日ゴミを収集しているんですから、ね、その運転手に、この地図に書き込んで、赤ペンと青ペンと黒で書き込んでくださいと言って、そのパッカー車が回っているところの住宅地図を示したら、そこにマジックで、ね、青ペンと赤ペンで、ね、ここが、ここからスタートして、この辺でいっぱいになります。つまり A 地点から、ね、B 地点で2トン車いっぱいになりますから、まずここで1回目、水廃ゴミ焼却へ持っていきます。さあ、2回目、B 地点から収集して、C 地点で2回目の満杯になります。そしてこれでまた水廃に持っていきます。さあ、次3回目、C 地点から D 地点に、ね、収集していったら、このね、D 地点で満杯になります。このようにして書いていったら、ね、簡単に外部から来た、ね、それを見た、ね、ゴミ屋さんであれば、あ、ここと回ったら、ここを回ったら、ここで1回か。ね、そしたら、ね、このリサーチをして、自分たちで、ね、その図面を持って走るわけなんですね。あ、ここをこうだって、ここで行って、この辺だな。B 地区になった、このぐらいで、ここでいっぱいになるんだな。ね。そして、その地図さえ、前もって、役所の環境課から出せば、それをもって、ね、落札者業者は、前もって、そのコースを回ってみるわけなんですね。そして、ね、自分たちが、それを、コース料をもらったら、ね、その運転手によって、この方法が、ここから行ったら、早いのではないかなというね、独自のコースを作って回るようになるんですが、一番最初は、このようなところを回るのが、ここで1回目、2回目、3回目と満杯になるところをね、地図で示しておかないと、ね、例えば、この地区を回るんですよといったところで、ね、どこをどう回っていいのかわかりませんに、そのためにね、よその市は、ね、パッカー車入札するところは必ず工数表を作っているわけなのに。そしてこの前、課長が回答したのは、
大東市のゴミ収集は随計として決まっていますから、コース表は作っておりません。しかし、大東市がゴミの入札を行うようになれば、コース表を作らなければならないでしょうね。このような回答だったんですね。そらそうでしょう。ね。なぜ、このコース表を堅くなに今まで作っていないのか。これこそ、環境課の、ね、職務怠慢ですね。このようなものは、ね、それは手探りで、この業者が、ね、初めてやったんではないですね。60年間も、それ以上も、自分たちで独占、ね、ゴミ収集をやっていた。これを外部の者に知られるのを恐れて、コース表を作っていないとしか思われませんに、それをね、協力しているのが、どうも環境課の職員と、さらには歴代の市長や議員ではないでしょうかね。このね、他市では考えられないようなとんでもないね、金額が支払われているわけなんですね。私がこの度、ね、テープに吹き込んでいるように、ね、5年前に入札を行っていたら、せめて4億円、5億円は減額されたんではないでしょうかね。5億円減額されたとして、ね、この5年ですから、25億ですね。25億円を弓のごとく産業者に与えた。ね、ならば、これ10年だったら、ね、5億だったら50億ですね。20年だったら100億の金、余分な金を、ね、3社に、ね、弓のごとく与えてきた。そのようなね、無駄な大東市民の税金を、本当に歴代の市長や17名の議員で食い潰してきたと言っても過言ではありませんに。ですから、ね、今度は、本当に、ね、議員や市長が仕事をするのか、ちゃんと見届けるまで、私はね、徹底した、ね、広報を大東市で行っていこうと思うんですね。この大東市のゴミ屋の問題に、ね、手を突っ込んだら、どのようなことが噂されていたか、ね、大阪市内の業者からも、大東市のゴミ屋、ね、ゴミ条件はバンドラの箱である。誰も開けることはできないような、そのような、なぜかというと、どうも、その経歴が、もともとがややこしいところだったらしいんですが、もう今はそうではありませんに、正常な産業者が業務を行っているんですから、ね、何のパンドラの箱ですか？単なる、ね、降水量と世帯数と事業計とゴミの、ね、焼却量は、水灰のゴミ焼却場行ったら、ね、ちゃんとした、きれいに測量されたもの、トン数が出てくるわけなのに、私は産業者のゴミをね、配送した時の、そのトン数、何時何分、ナンバープレートは何で、そのチケット、ね、C カードですね、IC カードは何番で、それが何時何分に入った、全部、今コンピューターできれいに登録されますね。それが、ね、1トン800、2トン、2トン100、3トン車であれば、3トンという計上されますね。さあ、大東市の場合は、このトン数がね、いくら持ち込まれたとしても、大東市がね、焼却料金として向こうに助成金を提出していますから、例えばね、この上がってきたのは確かね、5億6000万、大方ね、6億ですね。さあ、ゴミ屋さんに年間12億、焼却料に6億円、ね、さらには、職員の環境課職員の様々なね、車2、3台ありますから、それと職員の給料もろもろ入れたら、なんと、たった13万人の人口のところで、20億もゴミにね、投入しているものなど、どこのね、都道府県の1700市町村を探しても、一件もそのようなところはないわけなんですね。どれほど大東市のゴミ業者のね、どんぶり勘定で積算を行ってきたか、ね、
何もね、その積算を変えよって言うんではないんですよ。役所職員の皆さん、ね、議員の皆さん、市長、ね、大阪市長、さらには17名の議員の皆さん、環境課が出している積算、ね、家庭内ゴミが9億2、3000万、さらに資源ゴミやリサイクルゴミの収集金額が2億7000万、ね、締めて合わせて12億、え、これが12億の、これを、ね、すべて3社に与えているから、随形になって与えるからダメなんですね。これね、入札にしたら、ね、そのまま、ね、年間12億の、ね、ゴミ収集の積算を環境課の職員はそのまま出したらいいんですよ。そして、大東市の業者、ね、一番に考えて、大東市で業者が少なかったら、東大阪の業者を呼んで、入札をしたらいいわけなのに、なぜ東大阪を呼ぶかと言ったら、同じく大東市と東大阪市は、水廃ゴミ焼却場は、ね、共同で使用して、そして補助金、助成金もちゃんと大東市も負担しているわけなんですね。ですから、東大阪は、ね、毎月1台家庭内ゴミ3人乗りで、150万前後なわけなんですね。これは大阪市でもそうです。ね、そっくりな町の門真市でもそうなんですね。140万から150万円で整備されている。しかし、大東市だけ、なぜパッカー車1台に300万払われているんですか？ですから、今の環境課の積算で、そのまま入札されたらどうですか？何も環境課が減額する必要はないわけなんですよ。積算はそのままで入札したらいいわけなんですよ。それにはちゃんとしたコース表、私が明日、ね、他市のコース表を持って、ね、大東市に伺います。市長、市長や、さらには議員に、ね、議長に、議会議員に、コース表とはこのようなものですよ。はっきりわかるコース表がありますから、ね、1回目、2回目、3回目、4回目としてね、丁重に色分け、カラーで色分けしてくれている、ね、市があるわけなんですね。それをもって、ね、明日、市長室や議長室へ、ね、お伺いして、これがコース表なんですよ。これに、大東市の人口と世帯数と企業数をね、発表して入札をしてください。そうした場合に、そのコース表だけあったら、ね、この4つが揃ったら、北海道から沖縄までのゴミ収集の業者なら、誰でも、ね、計算見積もりできるわけなのに。ですから、今まで、ね、34台で1億円も払っていたのであれば、私が見るに、おそらく、ね、最低でも4億5億円は、業者、入札した業者が競争で減額してくれる。さあ皆さん、何も役所が積算をケチることはないわけなんですよ。ね、業者が、ね、これを積算して、いやいや、そんなかかるはずがありませんよ。ね、水廃ゴミ焼却場まで、ね、かかっても、片道30分で1時間あったら往復できますよ。ね、日中であれば1時間10分ね、あったら十分ね、往復できますよ。そのようなところですからね。ところが、これを頑なに今まで60数年間入札をしたことがない。そのために降水を作っていない。こんなことを放置してたのは歴代の市長や議員ではないんですか？ひょっとしたら、ね、何かの恩恵があって、触れようとしなかったんではないでしょうかね。今度はそうはいきませんよ。ね、私は、ね、徹底的に役所の担当、これは環境課の、ね、職員は手も足も出ないかもわかりませんが、
これは市長と議員の責任なつよ。市民のために代表である市長や議員が市民のために無駄な税金をね、垂れ流すようなことは絶対にしないことをやったら、業者、入札した業者が勝手に入札したら減額してくれるわけなんですね。しかし、一言だけ言っていきますよ。ね、現在、業務を行っておられる産業者。ね、あえてここでは名前は言いませんが、大東市民の皆さんには、私は名指しで産業者が毎日頑張ってくれております。このようにしてね、産業者の名前を出して言っておりますが、さあ、これを入札をしたとして、この産業者が、ね、よその業者が来て入札をしたからといって、半額で金額を入れたとしましょうか。大東市民の皆さん、これはおかしいと思いませんか？ね。今年の11月、12月に入札をすることが決まって、さあ、オープンにして入札をした。当然、今までやっている大東市の産業者も入札に入ってきますね。そして、大東市にあるね、ゴミ収集の業者が、ちゃんと入札参加資格申請書があるところが、これに入札参加してきますね。そうした場合に、当然、新しく入る業者は、よその業者のことをよく知っていますから、よそはだいたい150万、高いところでも155万か60万だ、160万ぐらいだ。ならば、その金額で入れてきたら、皆さん、300万から、ね、100万以上、40、50万、減額されたとしたら、ね、今までやっている、ね、現在やっている産業者、半額で入れることはできないはずなんですね。もし、その産業者が、この入札に参加して、よそが来て、入札を応札するので、自分のところは半額でやります、と言って入札したら、さあ、産業者の代表者の皆さん、今度は、私が、大阪地方裁判所に、なんで、1ヶ月、1億円しかね、で、できなかったものが、なぜ、ね、6億円や7億円で、ね、金額を減額して入札に入ってくるんや。ならば今まで、1億円でしかできないものだったら、もらいすぎた金ではないのか。ならば、返してもらおうではありませんか。大東市民の皆さん。そうでしょ？ね。今まで、随計で、役所がとんでもない金額を産業者に、たったパンカ社34台に、1億円、毎月1億円の金額を支払っていたら、その1億円の金額が、5000万、6000万円でできたのであれば、ね、1ヶ月4000万、ね、でしたら、ね、5億ですね、1年間で。5億も、大東市は、今まで産業者に余分に払っていたということになりませんか？ 10 年だったら50億ですよ。20年経ったら100億ですよ。ね、このような計算、単純計算ができますね。そして入札になって、産業者が入ってきて、ね、いやいや、6000万でできた、5000万でできたと なれば、今まで、ね、払いすぎた大東市民の税金返してもらおうではありませんか？ね、住民訴訟を起こそうではありませんか？そうなるでしょ？だから、私がね、5年ほど前に、一日でも早く、大東市のゴミの、ね、収集の入札をやるように、ね、要望書を出して、それで議員の間からは、その回答は、現在議員の間でも、大東市のゴミ収集は入札をしなければならないという声が上がっているんですよ。このような回答を私に5年前に渡しておきながら、未だにそれを放置してきた。
ね。そして過去を振り返っても、ね。ダメですから、今度は新しくなった、ね。4月に新しくなった市長、さらには議員。あなた方がやる仕事は、まず、このゴミの減額。あなた方がしなくてもいいんですよ。関さんは今まで通りに環境課が出したらいいわけなんですよ。そこに、ね、入札する業者が勝手に減額してくれるわけなんですね。そうでしょ？ね、議員がやることは、これを入札を行うこと。市長が行うことは、入札にすること。ね、公共工事。ね、年間10億からの工事をなぜ追計にしているんですか？ここに大きな、ね、地方公務員の、ね、職務怠慢がはっきりと現れてきてるんじゃないですか？ね、環境問題が大きく問われているときに、我々市民は、まず家庭内ゴミ、さらには資源ゴミ、リサイクルゴミをちゃんと分別して、ね、出すようにしている。にもかかわらず、大東市のゴミ収集は、事業権も家庭内ゴミも、ね、金額と一緒でどんぶり勘定でパッカー車に押し込んでいる。ね、これこそが、ね、環境課が、職員が、市長が何にも仕事をしていない。だから、業者の言いなりに金額も計上している。こんな馬鹿げたね、関さんを誰が計算してるんですか？それを精査できない17人の市議会議員、市長、ね、他の部署にたくさんな建設の積算をする人、ね、頭の良い、そしてそういうね、計算に長けた人がたくさん優秀な職員が大東市にいるんでしょ？ならばその人たちにこれをゴミの計算、ね、水廃焼却場には3名の委員が出向されていますね。そして市長、あなたは東大阪都市清掃施設組合の副理事でしょ？ね、理事は、理事長は、委員長やね、委員長は東大阪の野田義和市長ですが、副委員長は大東市の大阪市長、あなたでしょ？ならば、自分の町の家庭内ゴミの入札ぐらいを、はっきりとして、そして、新しく今工事やられている第二の焼却場を完成したら、なおさらですね、またここにも、大東市民の税金、補助金、助成金を、ね、何億円か、3億、5億出さないといけないんでしょ？ならば、今、ここで、大東市のゴミの入札したら、ね、その、払う、新しい焼却場に払う金額が、ここから捻出できるんではないですか？それが終わったら、ね、4億、5億の年間減額することができたら、これを子育て支援や介護施設、様々な福祉に投入したら、本当の大東市の街づくりができるんではないでしょうか？ね、これを今まで放置して、どんぶり勘定でやっていた大東市民の皆さん、また明日から、徹底的に、あの、生駒のふもとから、ね、南の神殿まで私が広報してまいります。今度こそ、ね、来年の4月からはちゃんとした入札をやって、ね、ゴミ屋さんが減額してくれます。入札する業者が勝手に減額してくれますので、ね、議員や市長のやることは、家庭内ゴミや事業系ゴミの入札を行うこと。簡単なのは、たった1週間10日でできる一台一台のパッカー車のコース表、これを早速環境課へ行って作るように指導するのが議員や市長の責務ではないですか？市長の一声ですぐにできますよ。ね、できなかったら、そのやり方がわからなかったら、私がね、指導してあげましょう。それではね、また明日、大東市民の皆さんに、この事実と真相の違い、税金食いつぶしの実態を広報してまいります。ではまた明日お会いしましょう。それでは今晩はこれで失礼します。おやすみなさい。